聞きします。怪獣という文化を現代まで受け継いでくれたのは果たして本当にゴジラなんでしょうか。いえ、違います。それはウルトラマンです。私は正直ゴジラファンなので、ウルトラシリーズはあまり詳しくないんですよ。最近ね、ゴジラファンこそウルトラマンに足を向けて寝られないなってめちゃくちゃ思うんですよね。ウルトラマンたちがいなければ怪獣、そしてゴジラがここまで盛り上がることはなかったと言っていいでしょう。そんな思いを今回は語りたいので、最後までお付き合いください。日本の怪獣文化というものはゴジラが作ったのは間違いないです。ゴジラがあったからウルトラ、果てにはライダー、戦隊というものが生まれました。ですが、そのゴジラが通用しない時代がかつてはありました。直近で言えばそうミレニアムシリーズ、こちらは興行収入が20億にすら届かない作品が結構多くあったんですよね。今ではほとんど考えられない時代ですが、ゴジラが子供たち世間に通用しなかった、そんな時代があったんです。ついにはね、50周年という節目に一度事実上の打ち切りになってしまうっていう時代まで起きました。その後ガメラが出てきましたが、それも興行は全く振るわずに、ついにメジャーな怪獣映画の新作は途絶えてしまいました。怪獣氷河期が始まったんです。その後ゴジラ復活の機運っていうものはなかなか立ちませんでした。84ゴジラの時はゴジラブームが自然と生まれたみたいですけども、そういったものもなくて、ゴジラは本当に過去の遺物になりつつある、つまり怪獣自体が過去のものになってしまう、そんな状況になりつつありました。ですが、そんな氷河期にもかかわらず、怪獣という文化を温めて次の世代に脈々と受け継いでくれたのが、そう彼らウルトラマンです。ネクサス、マックス、そして銀河から始まるニュージェネ、彼らの活躍なくして現代の怪獣という文化は語れないと思います。ウルトラマンもしっかりと毎年新作を作り、そして劇場版も作っている。それがゴジラ不在の怪獣氷河期を支えてくれた存在なんですよ。彼らが本当にいなければ怪獣という文化は日本からもしかすると消えていたんじゃないんでしょうか。ゴジラを復活させようという機運も東宝内部で起きなかった可能性すら考えられます。新しいウルトラマンが生まれること、それが子供たちに怪獣という存在を伝えてくれたんですよね。いわばウルトラマンはゴジラにとってのヒーローなんですよ。過去とは違う逆転現象が起こっているんですよね。怪獣の存在を彼らが伝えてくれたからこそ、ゴジラがここまで認知されている、そして盛り上がっているという状況ができているんだと思うんです。本当にね、彼らが怪獣を伝えてくれなければ今頃本当に忘れられていたのかもしれません。怪獣映画、ああそういえばそういうのあったよねっていうような西部劇的な懐かしいジャンルっていう扱いになっていたかもしれません。本当にね、感謝しかない。現代はゴジラもウルトラマンも非常に盛り上がっております。ゴジラはハリウッドの新作が決定して、シン・ウルトラマンは40億円超え、これほど両者が勢いがある時代は昭和以来だと思います。だからね、私はこう言いたいんですよ。シン・ジャパン・ヒーロー・ユニバース、これを短編でもいいから映像化してくれと。エヴァとライダーを絡ませるのは非常に難しいと思うので、ウルトラとゴジラだけでもいいんでコラボさせて短編映像を作ることはできないんでしょうか。この2大コンテンツコラボすれば話題性抜群でヒットすることは間違いないと思うんですよ。ジラースではなくてゴジラとウルトラマンの共演をしてほしいんですよ。何のためにユニバースとくくっているのか、絶対コラボすべきなんですよ。映像作品でこのチャンスはね、本当今しかないと思いますよ。庵野秀明という男がいたからこそシン・ゴジラ、シン・ウルトラマンが生まれた。このチャンスを逃したら共演するチャンスは二度とないと思うんですよね。ぜひとも本当にね、映像作品を作ってほしい。これができれば怪獣というものは次の、そのまた次の世代にも受け継がれていくと思いますよ。それほど話題性は十分にあると思います。なんとかして作ってくれないでしょうか。皆さんはウルトラマンは好きですか？ゴジラとウルトラマンのコラボは見たいですか？その熱い思いをぜひコメント欄に書き込んでください。それではまた次の動画でお会いしましょう。